ます。こちらは特に心霊とかいうお話はないのですが、以前ここの公園で手首だけ見つかりました。黄色い滑り台と遊具、青い遊具のあるあたりだと思います。そうだ、変な車が1台止まってるんだけど、潮風公園というだけあって海のそばなんですが、波の音がします。手首が見つかったというだけで遺体は見つかっていないんですが、ここじゃない、滑り台の横の青いクジラのあるニュースの写真ですと、遊具があって黄色い滑り台のある脇あたり、この辺りで手首があったそうです。なんで手首だけあったのかが謎です。草刈りをしていて手首、足首ならまだしも手首を落とすということはまずないと思うのですが、もしかしたら遺体をバラバラにしてここに捨てたという可能性もあるのではないでしょうか。車が止まってます。ここ立ち入り禁止になってる。なんでだ、なんでしょう。立ち入り禁止が多いですね。ぐらいでよろしいかと。止まってる車なんなんだろう。今回は心霊スポットではないので、このくらいで終わりたいと思います。以上、潮風公園でした。ご視聴ありがとうございました。また。